Hide my cool, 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 規約のネタを焼きで言えば。皆さんこんにちは。平野力所属のちかです。私は主催である渚先生に憧れ、去年岐阜県から上京してきました。平野力はとても愛のあふれるチームだなとすごく実感しております。また今年から小チームであるルアヒネにも所属させていただいております。4月に開催予定であったリーバイ大阪に初エントリーを予定しておりましたが中止となってしまいました。今回のコロナ感染症の影響により、当たり前に踊れる環境や体があることの素晴らしさを改めて実感しております。今回初のオンラインショーを計画してくださった関係者様方、ありがとうございます。皆様に、元気をお届けできたらなと思いますので、どうか応援のほどよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。平野力の栗田小鳥です。今年で16歳、高校2年生になりました。平野力にはキッズの時から所属しており、今年で4年目になります。また4歳の頃からフラダンスも習っています。今後の目標はイベントや大会に積極的に参加することと、タヒチアンダンスの楽しさを広げていくことです。現在コロナウイルスの影響で多くのイベント、ショー、大会が延期または中止になり、外に出られない厳しい状況が続いていますが、今回初のオンラインショーを通して多くの方々に笑顔をお届けで